ポイムレジです。ラッセルです。ラッセルです。ラリタです。はい、今回のテーマは、コピクの大喜利。イエーイ、はい、ライチメカーです。ということで、今日の動画ではポケカチャンネルメンバーでポケカに関するお題の大喜利をやっていきます。やったー、たまにはね、面白い回もね、やっていきましょうというところで、はい、うん、今回の大喜利のルールなんですが、お題を発表した後に、制限時間内に何回回答しても OK という形式になっております。なるほど。なので思いついたらね、バシバシ手を挙げて回答していってほしいんですが、大喜利の内容をこのライチメカーが審査員として審査いたしまして、4段階で評価させていただきます。4段階、はい、まずは100ダメ感の100ダメージポイント、そして50ダメ感の50ダメージポイント、10ダメ感の10ダメージポイント、そして0ダメージというところで、ね、4段階で評価していって、今日の大喜利全体を通して一番ポイントが大きかった人が勝利となります。はい、お、ライチの好みってことですか。はい、審査員ライチメカーの主観で決めさせていただきます。ラチメカー、ちなみにこれ一番そのね、ポイント集めて勝利した人は何かあるんですか。はい、今回のポケカチャンネル大喜利で一番ポイントを稼げた人は、ポケカチャンネル大喜利王に認定いたします。お前、それだけ、これつまり何もないってことじゃないですか。栄誉があるポケカチャンネル大喜利王になるのは誰かというところで、早速始めていきたいと思います。あはい、というわけで最初のお題はこちらです。こんなサポートは嫌だ、どんなサポート。なるほど。おー、なんか直球だな。まずは直球できましたね。どんどん思いついたら答えてください。はい、さあ誰から、誰からだ。はい、わかりました。お、ポニータさん行きましょうか。すいません、ポニータ、こんなサポートは嫌だ、どんなサポート。霞の家事手伝い、人気キャラすぎて名前の後半がネタ切れ。10ダメか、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 10ダメか。ちょっとね、100ダメ感はね、もう本当に爆笑みたいなものを想定しますからね。はい、おお、チャレンジング早いぞ。じゃあ、森田さん、行きたいと思います。こんなサポートは嫌だ、どんなサポート。貴様は山札から3枚引いてよい、上から目線。やだー、確かにちょっとイラッとしそう。50ダメか。50ですね。いいですね。これはいいとこついてますね。嫌だっていうところをね。ちょっと上から強気のね、はい、強気のサポートですね。はい。おお、できました。ナンプル。こんなサポートは嫌だ、どんなサポート。こんなサポートは嫌だ、たまにお散歩していなくなっちゃう。かわいい。かわいい。かわいい。研究で、研究しにどっか行っちゃうんだ。いいね。50で差し上げましょう。あ、なんかいいっすね、ナナップルらしさがあって。え、いいっすね、かわいい。はい、できました。お、はい、光田さん、行きたいと思います。はい、こんなサポートは嫌だ、どんなサポート。サポートおじさん、自分のベンチの空いているスペースからサポートおじさんの気配がする。え、誰誰誰誰。あ、いいですね、めっちゃ好きです。100ダメか。嘘でしょ、10でしょ、今のは。いや、焦った、ちょっとおかしいよ。いや、ノー笑いで100かっさらいましたよ。サポートさんって気配するんでしょ。気配するんですよ、サポートさんって名前がいいっすね。っ、はい、では続いてのお題です。うん、ポケカの対戦中に思わずお腹が鳴ってしまった、その理由とは。うん、お腹が鳴ってない。そうきた。カードのこうテキストとかじゃないんですね、今回は。まあ、大喜利らしく、大喜利らしいですね。はい、はい、早い、早っ。お、内村さん、いきましょう。はい、対戦中に思わずお腹が鳴った、その理由とは。腹ペコのファイターです。意味がわからない。意味がわかんない。腹ペコのファイターなんです。どういうことなんですか。腹ペコのファイターなんです。あ、一応何か説明があれば聞きたい。いや、だから腹ペコのファイターなんですよ、私は。大喜利って知ってる。なんでも大喜利で大喜利って。ちょっとずるくない、この飛び道具。何これまでの流れ無視する、見てもらってもいいですか、それって。次どうぞ。はい、一旦ゼロダメージしてみます。ゼロ、ゼロだ。
で今なんかちゃんなつらしいっすね今のはとても。わかんない大喜利って何。はいはいはい、じゃあ次、はい、チカリータ行きましたよ、はい、チカリータさん行きましょう。チカリータさん、はい、対戦中にお腹が鳴ってしまったその理由とは。特製食いだめを使い忘れた。おお、これはいいわ。これうまくないですか。そういうタイプの大喜利ね、これは綺麗なんでしっかり100だべ。いやー、島田100。ちょっと大きくない。え、すごい。え、だって今ちょっと上手だったでしょ。ちょっと上手な方向に行ったらって。うまい、ほんとうまい。確かに。いやでも特製食いだめ使わせたからといってお腹すかなくない。プレイヤーそう、なんでさ、すごいマジレス、すごいマジレスしてる。やめてよ、綺麗に終わらせてくれよ。続いてのお題はこちら。ボケ家の達人が朝に必ずすることとは。えモーニングルーティーンってことですか、これは。いわゆる、はい、いわゆるいわゆるモーニングルーティーン。ボケ家の達人ならではのね、達人だもんね。爆笑をかっさらいたいっすね。はい、あ、はい、じゃあ神田さん行きましょう。ボケ家の達人が朝に必ずすることとは。おはよう諸君と挨拶をする。10ダメージ差し上げます。これ7プールの達人。ちょいちょいさ、1名無視するよね、そのタイトル。朝じゃん、朝におはよう諸君と挨拶するって達人じゃん、それ。達人のルーティーンはそうだよね。しかない、うん、その達人ちょっと浮かぶけど、その達人。はい、お兄さん行きましょう。ボケ家の達人が朝に必ずすることとは。二度寝。うわー、わかるな、わかるな。10ダメージ。達人とて二度寝はしてしまうんですね。それめっちゃ面白い。達人とて今良かったでしょ。良かった、良かった。そういうことね。面白い、それは。続いてのお題こちらです。この写真で一言。出た、写真で一言系。これは一言系なんで、これは書かずにもうこの写真見ながら言うって感じですね。やってみてんの自分では。い、お、お、じゃあちゃんなさん行きましょうか。この写真で一言。ライライチューチューでチュー。だからライチューがめっちゃいいのを引いて出た言葉がライライチューチューでチュー。エキセントリックだ。言わないライチュー、そんなこと。ゼロダメージです。ライチューの好みじゃない。ライチューの好みじゃないですね、今のはきっと、うん、はい。お、ポニータさん、この写真で一言。お前巨大マックスすんの早くない。あ、いいっすね。50ダメージで差し上げます。すごい。どういうこと。カードも巨大マックスしちゃったみたいな、まあ、あ、そういうことか。はい、はい、うん、お、ブラップル。はい、この写真で一言。副業でこっそりやってたマジシャンの腕ちょっとここで出ちゃった。いいっすね。50ダメージ。50か。ブラップル、やばくない。よ、甘くないよ。ポニッタさんにも甘いよ。はい、はい、チカリタさん行きましょう。頑張ります。絞り出しました。お、この写真で一言。お、あ、あ、俺びっくりした時雷マーク出るんや。ごじゃないし。よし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 。うまい。よ、待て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 。いや、ものすごい滑ると思った。でもこれ、いや、これいいですね。怖かった今。はい、ではここまでね、ポケカ大喜利やってきましたが、うん、続いての問題が最後の問題になります。じゃあ、こちら、写真で一言系の問題です。どういう状況ですか。もうこの写真がだけで面白いじゃないですか。もうこれデッキケースです。アルセンスのデッキケース。デッキケースを開けて覗いている様子ですね。アルセンスのデッキケースを開けてるところ、はい、開けて覗いているのか。開けて覗いてますね。はい、はい、はいはいはい。チカリトさん行きますか。はい、この写真で一言。ライライチューチュー、デッキケースベリ開けるポケが入ってないチュー。100。さあ、続いての回答です。採点もしてもらえないんすか。嘘でしょ。面白かった。
再生もしてもらわないですか。今のな、もうゼロかよ。はい、はい、お、じゃあ7アップでいきますか。この写真で一言。ガチャ、あれいないな。ガチャ、あれこっちにもいない。ポニータさん、ポニータさん。そんな顔。そんな顔で探す。え、でもね、100ダメージ上げちゃう。これちゃんと面白かったな。探すとこ違うもん、そこじゃないもん、探すとこ絶対。どれだけちっちゃいもんだと思ったんだよ。絶対そこじゃないもん、探すとこ。結構神妙な顔つきで見つけようとしてるしね、だとしたらね。逆にライチはさ、これに何を言うのさ。逆質問やばいって。逆質問やばいって。一言で言ってください、ライちゃん。じゃあいきます。この写真で一言お願いします。あれ、このデッキケースに入れてたダメ缶ケースから10ダメ缶が壊れたはずなんだけど。じゃあ何ダメ缶か、今日はこんな感じで、はい、何ダメ缶ですか今の。自己評価で、レイさん。あ、自己評価しかも結構ね、360ダメージぐらい食らってるんですけど。そうですね、自分に与えてますからね。360ダメージ。360ダメージぐらい一人勝ちじゃないですか、もうそんな。はい、というわけで、はい、お題がすべて終了いたしました。楽しかったな。うんうんうん、はい、すごい。ちょっとね、視聴者の皆さんにたくさん笑っていただけたかは分からないんですが、怪しい、結構。ポケガチャンネル大喜利キングが決まりました。はい、はい、今回ポケガチャンネル大喜利の優勝者はチカリーノさん。おー、いいんすか。嘘、いいんすか。優勝となります。ありがとうございます。で、最下位は、最下位はちゃんなつさんになって。面白さで言ったらめっちゃ面白かった。面白かった。次回の第2回に向けてちょっと出直して頑張ってきます。第2回をもうやると。ルールを把握するもんだもん。はい、頑張ります。ちょっと僕も今度プレイヤー側に回ってちょっときつい思いしたいと思います。皆さんお疲れ様でした。ありがとうございます。お疲れ様でした。これさ、コメントでそのなんかこれだけの思いついたら書いてほしいです。ああ、確かに。ぜひ募集、確かに。書いてみてください。はい、というわけでですね、今回のポケカ大喜利以上になります。今日の動画でちょっとでも笑ってくれた方はチャンネル登録と高評価お願いします。それでは皆さん、また次回、バイバーイ。